5番本部到着の電車は折り返し20時11分発快速急行藤沢行きです。電車にご注意ください。電車にご注意ください。黄色い列車の電車はご注意ください。電車にご注意ください。お下がりください。現着する電車は快速急行藤沢行きです。電車にご注意。電車が止まりましたら赤い丸印のところで形のお客様はドアの下で進みください。電車にご注意。Please stand behind yellow line. 4番ホーム到着の電車は折り返し20時13分発急行早木田行きです。